どうも、こんにちは。あ、岩井正孝 YouTube からやっています。週刊運輸です。よろしくお願いします。そして、三好さん、ご挨拶、はい。あ、三好です。よろしくお願いしよろしまくお願いします。それでは、前回の振り返りをやっていこうと思います。よろしくお願いします。す。はーい。振り返り。よいしょ。どん。こんなやつですね。あ動きが激しいですね。あ。ああ、いや、そうね。いや、だから、つまり、これは、岩井が説明しちゃっていいですかあ、いいね。でしょう。それ、つまり、今、こう、三角形に分かれてはいるけど、結局、四角形が 4×4 に並んでいます感じですよね。そして、全部が相似形に、一個ずつ相似形になっているという形ですね。つまり相似形なんだけど、辺を合わせるためにはこの大きさがだんだん変わっていくというわけです。いいですね。で、激しく動くと。左下の四角形が中心っていうか、まあ、元になってはいるんですけど、左下の四角形は今回はその、同心円じゃないか。円に内接する四角形にしましたね。そういえばね。なので、ある条件の四角形を、まあ、乱数で動いてる感じになってまして。左下和弧で、とこんなぐらいになるという。大体もうすぐもうでかく。ちょっと傾くとすぐでかい。あるいはすぐちっちゃい方もあるんですよね。なんかシャーっつって。かなりなんかわがままな感じね。わがままボディな感じですね、これね。なんか面白いですね。今までありそうでなかったのかもしれないですね。なんだっけ。浜中さんもいいねつけてたしね。あ、本当に。なんか、まあ私は三角形から発想したんですけど、だから同じ色の三角形同士が相似だって思うかそうですね。それは結局、同じ相似の四角形を切ってるわけなんで、それはそういうふうになりますね。ええ。三角形同士ももしかすると、もっと相関を持たせるのもできるのかもしれないかな。ちょっとね、わかんないですけどね。まあ、いろいろ遊びようは多分ああるるでしなょうね。という。で、まあ結局、それで X 軸とか Y 軸に見ていくと、螺旋、対数螺旋の参考の図にある、ウィキペディアとかにもありますけどね。あとで概要欄に書いておこうかな。の図になりますよね、結局。対数螺旋と対数螺旋が絡まってるみたいそうっな。すね、そうっすね。なんか縦横にできたんだねって、ちょっと。びっくりだね。あ、これちっちゃい。たまーにちっちゃいって。ちっちゃくなるのはどういうこととかというと。まあ、大きくなるのの反対ですまあ、いや、ね。そうですよね。同じ割合であってもいいような気もするけど、そんなことはないのかな。ちょっとわかんないですね。なんだろうな。なんか大体でかくなると、なんだろうな。左下を固定してるから。まあ、その辺の絡みでしょうね。はい。ずっと見てるとラジオ体操。面白いね、これね。ラジオ体操のようだ、ラ体ンチャシャン。操。けんけんけんけって、面白いです。はい、ありがとうございままあ、す。こんなとこですかね。なんかそういえば、こんな見たことないってコメントもどっかに。あ、そうですか。回答してあげるといいのかもしれないです。ぜひぜひ。そうそう、コメントくださいとか言ってて、いざコメントもらうと反応なしとかで寂しいかもしれない。じゃあ、あ、そうですね。これはこれで、ということで、あはい。ありりがとうございましがた。とうございます。それではまたよろしくお願いしまはい。よろしくお願いします。す。レコーディングストップ。パズドラ部長が出まして、パズドラ部長6ですあ、ね。おめでとうございまあ、す。
そう、おめでとうございますって言って、で、今回はグラスパズル特集ですね。そしあ、てそう。ここに自分はまあグラスパズルとは関係ないんですけど、パズナミン C という、パズルの跡地、パズルの問題のあ、今回3問掲載してます。はい、岩井さんの記事。ああ、そうですね。まあ見てみてくださいということで。まあ詳しくは概要欄に入うん。パズラ部長6っていうことですけど、はい。5からだいぶ空いてるんじゃないそうですね。10年ぐらい空いてるって話。ですか。10年すごいですね。ねえねえ。よろしくお願いしまはす。い。